dele. Welcome to Japan! いやー、いよいよ。みんなかっこいいダンス見たいか？もう一回見たいか？よし！アジア最強の学生ダンサーは誰？4位はいいか？ギャッツビースタイリングダンスコンテスト、エイジアファイナル。学生が王座を争う。香港、インドネシア、韓国、マレーシア、シンガポール、台湾、そしてジャパン。若きダンサーたちが自分の土地のプライドをかけてキングの称号を求めるギャツビースタイリングダンスコンテスト。ダンスのみならずヘアスタイルを含めたスタイリングセンスまでもが競われる。優勝すれば賞金、賞品、記念品、宝の山が手に入る。トップオブザトップを目指せ。もうね、やっぱりそれぞれの地区ですごいダンスが熱いんですよ、やっぱり。うん、もうめちゃくちゃね。で、ストリートダンスで日本に行けるっていうので、はいはい、すごいモチベーション高い。なぜかというと、やっぱりそのなかなかね、日本に、ね、行きたくても行けない国の人もいるわけですよね。そこはこのやつですよね、ダンスコンテスト、うん、日本で全員出てってますよっていう。懐でかいですよね。いやー、でも夢のようなね、企画で、もうみんなすごい盛り上がってるし、はい、アジア7チーム、ダンスが上手でヤングな学生たち、すでに準備は OK。 故郷の期待を一身に背負って彼らは踊りに踊るのだ。森に迷い込み言葉を失いました。まさかこんなにも奥が深いとは。歓喜の瞬間を見逃すな。そしてブランドとダンサーががっつりタッグ。春のブランニュージーンズ渋谷に見参。ダンサー TV、 ダンスの未来は君と共に。大会前日、成田空港、ようこそ日本へ。朝6時から各エリアの代表ダンサーが次から次へと地上へ降り立ちます。 Hello, we are from the Basic Five for Singapore. 精鋭たちが続々と成田に集まる。バスで都内へと移動。皆さん初来日のようです。窓の外は日本。ちょっとお疲れの様子の人もいますが、この国の印象は？Japan and Indonesia language is very, very different from the structure of a city, structure city is very, very different. Japan is very beautiful city. And the group is Kirei Kawan. ホテルに荷物を掘り出し、早速渋谷へ繰り出す。この交差点は海外でも有名らしい。そしてなぜかカリスマポーズでパチリ。 That's a great city. Wow. That's so amazing. と巨大ビジョンから歓迎ムービーの音が鳴り響く。向かったのは人気ヘアスタイリストが多数在籍するルーツ。クールジャパンな店内に興味津々の様子。男性ヘアカタログを初めて見たという声も。女の子は腰まであったロングヘアをバッサリカット。微調整というより完全なイメチェンです。バッチリ決まって、皆さん早くも戦闘態勢ですか。Very like Harajuku style. My new haircut by my hairstylist. It's a moment to remember.
ライバル一同顔を合わせてのオリエンテーション。この男からも熱いメッセージが。カリスマ監督です、よろしくお願いしますね、今7つの国と地域がこうやって集まってるわけですし、やっぱりこのダンスを通してこう仲間を作っていってもらいたいなと思います。言葉も文化も違うし緊張もある。だが食事会では各国ダンス事情を情報交換するなど次第に和気あいあい。メロプラスマハッメロプラス、 but we have a spirit for that first winner。 ポシドパオガイデイ。翌日決戦の場所へ、渋谷オーイースト。そこにはアジアからの留学生など数百名のダンスファンが集まっていた。代表ダンサーの視線の先は日本代表予選。優勝したのはペンギン。日本代表としてこれからアジアンファイナルに臨む。本番直前、緊張感と自らへの期待、決戦を静かに待つもの、そしてウォーミングアップに余念ないもの、自信のほどを聞こう。이런무대를서보고싶었는데야스비에서이렇게큰무대를만들어주셔서너무감사합니다。我们有决心，做到最好就可以。Yes。カリスマカンタロー、フィッシュボーイなどプロダンサーが審査を。Are you ready?マンダム代表西村さんによる大会が高らかに宣言される。この後いよいよアジア最強の学生ダンサーが決定。この番組はソニーミュージックとご覧のスポンサーの提供でお送りします。